ウォッチーズ&ワンダース2026が開幕しましたね。今回はロレックスの新作で気になったモデルに触れていこうと思いますので、ぜひ最後までお付き合いください。ちなみに取り急ぎ気になるモデル5選を紹介する動画も上げているので、よければそちらもチェックしてくれると嬉しいです。それでは早速やっていきましょう。で、最初に気になったモデルを上げておくと、オイスターパーペチュアルが2つとデイトナの全部で3本ですね。まずはオイパペから。今年2026年はオイスターが誕生して100年という記念すべき年でした。オイスターは簡単に言うと防水防塵ケースのこと。ロレックスのあらゆるモデルの名前にオイスターとついていることから分かる通り、ブランドを代表する基幹技術になっています。そんなオイスターの100周年を記念した新作モデルがオイパペから登場しまして、これがいい。それで私がこのモデルに惹かれたポイントなんですけど、まず18金イエローゴールドとステンレスとのコンビモデルってところ。ロレックスのコンビモデルって人気ないってよく言われますけど、このモデルは違うんです。というのもゴールドの使い方がうまいんすよね。他のコンビモデルってゴールドがベゼルとリューズとブレスレットの真ん中のところに使われていて、言ってみればワンパターンなんですよね。それがロレックスらしさなんだといえばそうかもしれませんが、多分このワンパターンなところが洗練されていないと感じる原因なんだと思うんです。ところが今回のモデルは今までとは使い方を変えてきていて、ブレスレットのところには使ってないんですよね。ここがまずいい。どうしてもゴールドを多く使うといやらしさが出てしまいますけど、それが抑えられていて上品ですよね。で、何より配色のバランスが良くなっています。よくインテリアとかデザインの配色でベースカラー、メインカラー、アクセントカラーの配分を70対25対5にするといいなんて言われるじゃないですか。イエローが少なくなったことで確実にこのバランスが良くなってるんですよ。ベースにステンレスの色があって、メインがゴールドの色、そしてアクセントとしてロレックスのシンボルカラーのグリーンがロゴとミニッツトラックにという構成。どうですか？バランス良くなってますよね。あれ？ダイヤルの色はどこ行った？いやー、それはそうとダイヤルもおしゃれなんですよ。3連仕上げのスレートグレーで、これはオイパペでは新色らしいですね。これはこれで全体の色味と調和していますね。はい。それからさすが100周年記念モデルっていうところを挙げると、リューズとダイヤルの6時位置に100周年を記念するデザインが入っているんです。この特別感がちょうどいい。がっつりデザインに入れ込むんじゃなくて、ダイヤルの表記もすごく控えめだし、リューズのデザインもそこまで主張がない。このさりげない特別感が本当にちょうどいいと思いませんか？こういうの私好きなんですよね。それとこれホームページ見てて気づいたんですけど、このモデルちゃんと31、36、41の3サイズで展開してくれてるんですよね。サイズ感で諦めることがないので、これはめちゃくちゃありがたいですよね。そんな感じでまとめると、オイスター100周年記念モデルだけあって結構いろいろ通常モデルから変えてきているんですけど、配色のバランスが良くて、かつロレックスを象徴するような色が使われているので、王道から外しているようでめちゃくちゃロレックスらしさも感じるところが不思議な魅力になっていると思います。しかもさりげない特別感も持ち合わせている。オイパペはダイヤルカラーとか素材とかすごく豊富で、選ぶとき迷いそうですけど、もし買うとしたら間違いなくこのモデルがいいなと思いましたね。はい。それからもう一つの注目のオイパペ、ジュビリーダイヤル。もうね、ド派手なダイヤルが来ちゃいましたね。ロレックスの文字がパターンになっていてカラフルなダイヤルなんです。ジュビリーモチーフ自体は70年代からやっているそうなんですが、これまでのものはもっと控えめな色使いでした。ところが今回のはとんでもなく主張が激しい。ここ数年ロレックスがすごくポップなダイヤルのモデルをリリースしていて、オイパペのセレブレーションダイヤルを思い浮かべる方も多いと思いますが、その流れですね。さっきの100周年の記念モデルも素敵でしたけど、こっちはこっちでシンプルで硬派なオイパペに遊び心のあるダイヤルっていうのもいい感じです。多分もっとスポーティーなモデルとかもっとクラシックなモデルでこういうのやっちゃうとカジュアルすぎたり違和感があったりして成立しないんじゃないかと思うんです。
だからある意味追いパペがちょうどいい。でついでに言うと、高級時計がこういうカジュアルなことをやるからいいっていうところもあって、例えば廉価な時計がこれをやっちゃうと本当に安っぽくなってしまうじゃないですか。だから追いパペのジュビリーダイヤルがハマるのはそういう理由があると思います。それからこのモデルもちゃんと31、36、41の3サイズで展開してくれているところもポイント高いですね。では最後になりますが、デイトナですね。変な話、私自身はスポーティーなモデルよりもドレス寄りの時計が好きで、正直デイトナってそこまで惹かれてなかったんですけど、今回のモデルはそんな私から見てもやばいです。というのもこのデイトナ、これまでのモデルとそんなに変わらないんじゃないって思うくらいパッと見は普通なんです。なんですけど実際はそうじゃない。このさりげないギャップがね、めちゃくちゃ刺さるモデルになってるので、そこが魅力なんですが、じゃあその普通じゃないところは何かというと、まずはロレジウムっていうところ。ロレジウムというのはステンレスとプラチナのコンビモデルのことなんですが、このデイトナのコンビ具合がすごく独特で、ケースのほとんどはステンレスなんですけど、ベゼルリングとケースバッグ外周のリング部分がプラチナになっているそうです。もうね、めちゃくちゃさりげないじゃないですか、このプラチナの使い具合が。なんですけど、逆にそれがこのモデルが特別なものであることを語っていますよね。それからこのモデルの最大の特徴なのがエナメルのダイヤルだってこと。高温で焼き上げて作るグラン風エナメルが使われていて、もうね、ツヤツヤのダイヤルが美しい。それにつきますね、これは。それでエナメルのダイヤルって割とドレスウォッチで採用されることが多いじゃないですか。そもそもエナメルって衝撃で割れることがあるので馴染まないと思うんです、スポーツモデルに。でもそんなエナメルをゴリゴリのスポーツウォッチのデイトナに乗せてしまう。これって最高に贅沢だと思いませんか？いや、めちゃくちゃ贅沢な仕様ですよ、これ。このダイヤルがこのモデルの魅力の全てを語っていると言っても過言ではないかと、そう思います。それからあとはベゼルも特別で、アンスラサイトグレーの新しい素材が使われているそうです。でさらに注目なのが数字の配置。水平になるように配置されていて、これはヴィンテージの意匠を踏襲していて、こっちの方が好きな方は多いのではないでしょうか。てな感じで、まだまだ詳しい人からすれば見どころ満載のモデルだとは思いますが、一言だけ言うとすれば、このモデルは現行のデイトナの最高傑作ってことでしょうね。これは時計好きだったら誰もが欲しいモデルだと思います。ただ残念ながらデイトナ自体が通常モデルでも入手困難なのに、これカタログ外のモデルなので入手難易度は最高峰なんですよね。まあこれだけスペシャルなピースなので致し方ないとは思いますが、時計好きとしては寂しい限りですね。まあ変な話、ここまでいろいろと条件揃っちゃったんで、私には見えたんです。ジャックロードさんにこのモデルが入荷して、ヒカキンさんが買う絵があ、こんなん絶対買うやろって思いました。はい。そんなところでロレックスの新作紹介でしたが、いかがでしたか？今年はレギュラーモデルでこれだって思うものはあんまりなかったんですが、オイスターの100周年記念で関連のモデルがやっぱり気合が入ってるってことで、かなり良かったと思います。それでは今回はこの辺で終わりたいと思いますが、このチャンネルでは引き続きウォッチーズ&ワンダースの気になったモデルの動画を上げていこうと思っていますので、もしよかったらお付き合いください。それではまた次の動画でお会いしましょう。あったかくして寝ろよ。